え、でもおじさんを撮ったのはこの時代じゃないんだけど。ずっとおじさんなの？汽車に乗って桜町へ行こう。よし、向かいますか、じゃあ。さて、これから桜町まで汽車で行きますが、その前に一つ大事なお話があります。何？え、何の話？それはズバリ、マネー。お金についてです。60年という月日は、私たち妖怪と違い、人間にとってはあまりに長いもの。本当ならお金の種類や物の値段も大きく変わってしまい、面倒なのですが、まあ確かに未来に行くとなると、別に旧札とか、旧硬貨を持っとっても全くおかしくないけど、過去で未来のお金出しても、何これ偽札としかならんよね。そこは有能執事である。このウィスパーにお任せある。うまいことやって、いつも通りお買い物ができるようにしておきました。どういううまいことやってって。うまいこと？一体何をしたの？え？ねえ、教えてよ。何をしたの？それは企業秘密ということで、ウィス。大人の事情やな。汽車に乗るには乗車券が必要です。はい、購入します。おー、すげー、かっこいい。汽車だ、汽車だ。汽車と列車って別？一応愛媛にはね、形的には同じような、坊ちゃん列車が街中を走っているけども。もう着いたんか、早いな。桜町。あー、なんかレトロな感じがめっちゃいい。これが桜町。60年前の桜ニュータウンですか。うわー、なんか全然違う。本当に昔の桜ニュータウンなの？さて、アイナちゃん。桜町に着いたことですし、文明さんのノートにあった場所を、この際おさらいしておきましょう。時計の調子堂に大森神社、そして桜町鉄工所の3カ所です。全然忘れとった。文明さんが作る妖怪ウォッチ、どんなものか早く見てみたいですね。妖怪ウォッチの部品の情報がクエストメニューに追加された。妖怪ウォッチの部品を探そう。この時代からその、調子堂で、うわぁ、なんか車も出とろ。めっちゃ可愛いんやけど。うわぁ、すげぇ。可愛いバス。はぁ、で、そうよ。この時代からそう、調子堂との交流があったりするけん、おじいさんは、妖怪ウォッチの修理ができたりするんかな。うわ、すげぇ。てか、広。線路。めちゃくちゃ広。え、待って待って待って、調子堂どこ？あ、鉄工所あるやん、そこに。じゃあ先に鉄工所から行こっか。ちょっと順番、名前が出た順番に行こうかなと思いよったけど。え、入れんくね？あ、こっちから入れるんかな。入れたわ。うわー、すげえな。もう何もかもが、いいね。なんならこの、道の色とか、建物も、全部いいよ。お、この、カイマン取り憑かれた人らが。はぁ、しんどい。もう働きたくないな。仕事なんかほったらかして、今日は遊びに行っちゃおう。どうも様子がおかしいですね。もう少しこの辺りを調べてみましょう。もう少しこの辺りを調べる。何やってんの？タッチションじゃないよね。なんか様子がおかしくない？いや、やっぱさ、あれやん。今やけんあれやけど、昔ってタッチションしよった人らおったけんさ。調べるというのは、妖怪ウォッチかな。いや、でも、あれよね。そもそもレーダー何も反応してないけん。普通に進めたんでいいんかな、クエスト。思い出屋の店主。ふふふ。あれ、このおじさんどこかで会ったような。思い出屋の店主ですよ。覚えてないんですか？え？でもおじさんと会ったのはこの時代じゃないんだけど。ずっとおじさんなの？ふ、工場の人間をおかしくしてる妖怪なら、この建物の中におるぞい。
え、妖怪？妖怪が関わっているのであれば、黙って見過ごすわけにはいきませんね。よし、建物の中に入ってみましょう。ではこのビー玉を持っていけ。どういうこと？不思議なビー玉を手に入れた。ね、このおじさんも時代を超えよるとかそういう分からんけど、ビー玉？覗き込めば普段は見えないものを見えるようにしてくれる優れものじゃ。なんかこういう怪しいものとか変なものをいっぱい持っとったりするけんさ、雲外三面鏡とかも知っとったりしそうやん。きっとこの中で役に立つはずだ。大事に持っておけ。あ、ありがとうございます。でも正直さ、小さい頃っていうのはその自分がね、小さい頃からずっとなんかおじさんおばさんみたいな人っておらん？あのおじさんおばさんって小さい頃に思いよったのがさ、なんか自分が大人になっても同じようにおじさんおばさんやったりとか。うわ、なにこれ、煙のせいで前が見えない。あら、いらっしゃい。うふふふ、出ましたね、あいなちゃん。妖怪ウォッチの出番でウィス。うん、なんやったっけ、エンラエンラ、そんなんやった。あれ、何も見えないんだけど、誰かいるの？おや、また見えないんですか、この妖怪の姿が。え、いるの？うん、妖怪ウォッチの調子が悪いのかな。そうだ、物は試して、え、もしかしてビー玉で見えるの？思い出屋の天使からもらったあのビー玉を使ってみては。本当に役に立つのかな。え、見えた。あ、ほらほらほら、エンラエンラや、貝やけど。はーい、本当に見えた。私はエンラエンラ、煙の妖怪よ。煙やったんや、知らんかった。ちょ、勝手に自己紹介しないで。説明パートは私の目玉なんですから。でもいつもなんかもたもたするやん。悪いけど私はお仕事で忙しいの。人間たちを操るためにもっと煙を増やさないといけないから。あれか、カイマ自体がこの仮面みたいなのつけとんやね。え、人間たちを操る。では工場の皆さんの様子が変だったのはあなたの仕業なんですね。あったりー。アイナちゃん、エンラエンラを飛びましょう。うん、戦闘か。うふふふ、煙巻いてあげる。妖怪たちってさ、よかった、体力は満タンやね。なんかめっちゃ動いてる機械。あれ、機械が勝手に動いてるよ。実に怪しいですね。あのビー玉で調べてみましょう。この時代やけん、やっぱ手動やったりとかするんか、普通は。はっ、この巨大な機械自体が。えんらえんら。あら、見つかっちゃった。うふふふ。そりゃ動くけんさ。次も、ケムに巻いてあげる。かくれんぼ的なことね。なんかこういうとこさ、長花がおりそうなって思ったけど、おらんかった。隣の部屋とかにもおるんか。ういー、なに、なんか開いたよ。お、エンラエンラではない。幻、魔法。あれ、エンラエンラじゃない、そのようですね。魔法、煙に惹かれて来てみたが、なんとも醜い煙じゃの。妖怪も惹かれてくるんやな。煙に綺麗とか醜いの違いなんてあるの？もちろんじゃ、醜い煙はいかん。人の心をすさませるんじゃ。煙のせいで前が醜いですしね。帰るわ。え？あ、帰ってった。もしかして私、何か悪いことでも言いました？うん。親父ギャグ。親父ギャグではないか。え、どうなんやろ。まあいいです。気を取り直してエンラエンラを探しましょう。妖怪たちってさ、隠れとるくせになんか人間が近くに来たらめちゃくちゃアピールしてくるよね。もうこの部屋にはおらんのかな。
いなさそう。お、銀のこけし。なんかこけしの顔変わった？気のせい？時代が変わったらアイテムも変わるとかそういう感じ？なんか現代のこけしより可愛くなってなかった？いや、気のせいかな。ちょ、待って、一回見して。こけし、こけし。道具かな。ほら、え？銀は？もともと可愛いんか。なるほど。あ、なるほど。全部顔違うんやね。なんかこれのイメージがすごい強かった。鉄のこけし。銀は元からこれなんやな。なるほど。じゃあこっち。あ、また怪しいやつ。これは？いやー、見つかっちゃった。看板のおじさん、いつも謝っているけど、嫌になったりしないのかしら。次、棒、ケブに巻いてあげる。看板のおじさんは絵だからね。え、まだこれ以上行く場所あります？怪しすぎる。しかも一個だけ離れてるし。あ、違うやつ。おならず者。違うよ、僕じゃないよ。あれ、君おならず者？違うよ、僕じゃないよ。いやいや、君おならず者でしょ。え、あ、そっか、僕はおならず者。でもこの煙は僕のせいじゃないよ。いや、そりゃこんなにおならが充満しとったら臭すぎる。あ、それを言いたかったんだね。この煙は僕のせいじゃないよ。もしこの煙が僕のおならだったら、強烈な匂いですぐに意識を失い、最悪命を失うよ。いい、嫌すぎるし、いいおなら。ゾゾ、よかったよ。おならす者のおならじゃなくて。信じてもらえたんだ。よかった。じゃあこれ以上疑われないように帰るね。バイバイ。ここにはエンライナーはいませんでしたね。他は当たりましょうか。あっち側に移動したとかあるんかな。お、ポストの色を塗り寄る途中や。貴重。あ、動いた。お前か。いたいた。見つけた。エラエラ。あれ、カイじゃない、普通の可愛い方や。確かに私はエラエラですけど、何か、あれ、さっき会った時となんかちょっと違うような。さっき会った？あなたとは今初めて会ったけど、わざわざ話しかけてきたってことは何か用なのよね。あ、いや、ごめんなさい、人違いでした。こんな美人と間違えるなんて。その相手すごく美人なんでしょうね。顔を見てみたいものだわ。ほとんど同じ顔なんですけどね。いや、でもめっちゃ変な仮面つけとるけん。煙に惹かれてここに来てみたけど、特に面白いこともないから帰るわ。じゃあね。エラエラ欲しかった。紛らわしいところにいたものですね。気を取り直して他を探しましょう。この工場から出ていないはずですから。あとはやっぱ向こう側に行ったりとかしたんかな。他に動いてるやつ、いねえな。あとはやっぱこっちに移動したか。調べる順番とかでもなんかいろいろ変わるんかな。出てくる妖怪みたいな。あとエンラエンラが隠れてる場所とか。さっきこんな地蔵あったっけ。なかったよね。いた、エンラエンラ。キャー、見つかっちゃった。うふふ、お地蔵さんたらだんまりばっかでつまんない。次も煙巻いてあげる。まだまだ隠れる。どこだ。こんなんあった？あったんか。これもあった？あったんか。これもあったっけ？あったんか。
もうなんか全てが怪しく見えてきた。え、オランダ。何、どこに行ったの。あ、え、キモいんやけど、なんか何これ。えらえら、あらあら、見つかっちゃった。さあ、えらえら、もう逃げ場ありませんよ。そろそろお絵かけっこにも飽きてきちゃったわね。じゃあこっから押しておきたい。泣いちゃっても知らないんだから。お、戦闘、急に。えんらえんな怪が現れた。よっしゃ、行くか。戦おうぜ。待って、何も溜まってない。ひもじいは回復やったよね。あ、うすらかげの陣。へえ、待って、すでに一人やられてしまった。あれは誰、かたまり親方。いけー、百裂ピカキュー。あ、裏の3人もたまったね。3人というか残りの2人。よし、いきますか。もうどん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 技を貯めて使っていこう。うわ、強いって。次ジメリンモの技を使いたかったのに。突っ張りメンチ。よし、ジミーの一発を、え、やっつけた。じゃあジミーの出番。え、エンラインの怪を操る怪物が現れた。何それ、そういうのあるの。そっか、じゃあそのエンラインの怪ももともとは怪じゃなくて普通にエンラインのやったっていう感じ。さっき出てきた可愛いエンラインのみたいな。ひもじい、ちょうどクレルリンの体力が。ひもじインパクト、あざす。で、ちょっと技をね。あ、やめてくれ、持ってくれ。お、あれないよね、あの自動の攻撃でも回復あるんやね。攻撃というか自動でも回復あるんやな、ひもじい。めっちゃいいやん。よっしゃー、最後はやっぱりジミーなんか。ジミーレベル低いんやけど何気に活躍しとる。タイミング的なものかな。これがカイマか。お、エンラエンラ可愛いのに戻った。お、工場内に漂っていた煙がきれいさっぱりと晴れましたよ。お、可愛くなってる、よかったよかった。あら、私は一体。エンラエンラ、君はカイマに取り憑かれていたんだ。元に戻ってよかったにゃ。カイマが他の妖怪に取り憑くと厄介だ。逃げる前にここで倒しておかないと。おーっと待ちな、カイマは俺の獲物だ。誰やったっけあれ、オロチ。え、違う、グワー。親方様、親方様、大釜やった。あいつは大釜、妖怪の二大勢力、本家の大将だ。この辺が多分本家と何やった、元祖って違うんやね。真打ちは両方出てくるんかな。大将、超ビップじゃないですか。あゆの滝か、今回はうちのやつが迷惑かけちまったな。なるほど、この大釜のなんていう、まあ、なんか身内にエンライナがおるんか。本家のトップとして謝るぜ。この辺のストーリーも違うってことか。エンライナ行くぞ。はーい、カイマン取り憑かれていたとはいえ本当にごめんなさいね。いえいえ、じゃあもう今回さ、まあ3箇所行くわけやん、あと調子堂となんか忘れたけど。ってことは、もう一箇所で、多分、その、どうやった？元祖？
の大将が出てくるんじゃないかな。いやー、思い出運転手からもらったあのビー玉が役に立ちましたね。いやー、赤いもん見えるにゃんて、ほんと不思議なビー玉にゃんね。多分これ真打ちやけん、両方出てくるんじゃないかなーと思うんやけど。あ、もしかしてこれって妖怪レンズの原型なんじゃないですかね。あ、間違いないな。ふみやけはこれを探していたんだろう。アイナちゃん、やりましたね。お目当ての部品をゲットです。じゃあもうゲットしとったんか、入る前から。鉄工所で部品を探せ。バッチリ解決。よし。じゃあまあ正直中に入る必要はなかったな。いやまあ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 あれか。かわいいタフベル猫の鈴。タフガイの猫を目指すならこれ。猫の妖怪専用。スピードベル猫の鈴。スピーディーな猫を目指すならこれ。猫の妖怪専用。タフにしとこう。なんかこういうアニメーションになったら顔に全然怖くないんよな。イエーイ、当たりー。お、くじ引き券来た。やった。駄菓子屋で引かんといかんね。この時代にもあるんかな。この時代の方がまあありそうか、駄菓子屋。くじもあるかどうかは知らんけど。あ、取り憑かれとった人元に戻った？あれ、俺たちなんでこんなところでサボってんだ。あー、いつの間にか仕事から抜け出してた。戻ったら絶対怒られるよ。どうしよう。まあ戻るしかないよね。思い出屋の店主がいない。不思議な人だな。やっぱり時代を超えてきとったんじゃないか。絶対そうやって。で、あとどこって言ったっけな。調子堂と、あーすごい、なんかこういうのいいね。昔の駅ってなんかすごいいい感じ。かっこいい。てか全てがかっこいい。桜タクシー、こっちの方かな。待って、地図わからん。いやでもきっとこっちの方やと思う。なんとなく。横断歩道とかはまだないかな。何これ、これ何なんだろうな。お前知ってる？知らんけど、金の卵。別に何もないんや。説明が見えるとかもないんや。回復しとこ。あれ、もしかして横のってショップなの？あ、ショップや。ここに大森神社が。あ、なんかここの風景は何も変わらない。安心の大森山。そして安心の大森神社。文明さんのノートによると、この辺りに妖怪ウォッチの部品となるものが何かあるはずなんですが、どこにもそれっぽいものはないよね。ん？この気配は。いますね、この近くに妖怪が。アイナちゃん、妖怪ウォッチで調べてみてください。ってことで、今回はちょっとこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。やばい、締めの言葉が普通に忘れよった。